今日は居酒屋に来てます。何の居酒屋かというと串カツ田中です。皆さんが知ってるかな、有名だよね。めっちゃ賑わってる。大阪府の串カツをやってる。でも大阪じゃなくて東京で始まったって聞いたことがあるけど、そうそういうこと、ね、簡単に言うとそういうこと、今日はいろいろ食べて飲んで楽しみたいと思います。メニューです。外だ、ね、何食べる？あ、全部。あ、全部食べる。全部いく左上から右下まで全部いく。全部1個多分食べれるよいや、まあ、まずはその人気メニューとかを注文した方がいいかなと思って。そうだね。まあ俺は紅生姜なんだけどね。なんか紅生姜しか食べない。紅生姜しか食べないからちなみにね、注文はね、QR コードで携帯で注文していくスタイル。 Yes、 今選んでます。はい、OK、 いろいろ注文できました。一旦注文完了した間に、あ、お酒も来ました。これお酒ですって書いてあるよ。赤は子供のメニューです。ジンジャーエールです。私昨日飲みすぎました。赤が昨日飲みすぎました。だから私は一人で飲まなきゃいけないよ。はい、乾杯。はい、乾杯。梅酒、ま、ソーダ。今ソーダしか飲んでない。混ぜた方がいいんじゃない？一回。混ざりました。梅酒ソーダ出来上がったね。はい、もう一回飲んでみましょう。また乾杯しとくじゃん。もう一回。乾杯。なんだこれ。ブカでしょ。はい、乾杯。ブカでしょ。やばい会社です。はい。上司と部下の乾杯の仕方がこうらしいよ。今は美味しい。あ、甘くて美味しいです。梅酒です。二日酔いにはジンジャーエールが一番うまい。串カツのお店はもちろんキャベツがあります。お通しのキャベツ。ドボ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 トッポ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 ッ。このお店はお通しでキャベツです。お通しキャベツって日本文化なんで多分。え、大阪文化じゃないの？串カツのお店文化じゃないの？そうかな。ドイツにはまずないもんね、キャベツのお通し。キャベツをそのままで食べる文化がないよ。ドイツだと？キャベツサラダはあるけど、こうラップにカットして食べるみたいなのがない。はい、ありがとうございます。手作りの自分で作るじゃがいもサラダ持ったよ。ポルトサラダね。じゃがいもサラダ。じゃがいもサラダでしょ。ポテサラダよ、日本は。じゃがいもサラダじゃないの？ポテトサラダ。でもじゃがいもサラダじゃないの？はい、作りましょうか。はい、ま、あの手作りメニューいろいろあるよ。これだけじゃなくていろいろある。あのたこ焼きとかも作れるよ。手巻きセットとかもあったんです。はい、何が入ってる？じゃがいもとマヨネーズと卵とベーコンチップス。ダメ、マヨネーズの量が多いよ。アンヘルシーということだよ。普通のジャガイモサラダも。ポテサラね。ジャガイモサラダじゃなくて、はい、ポテサラはい、多分これで、これで美味しそうでしょ。出来上がりました。レナ特製ジャガイモサラダです。串カツもすぐに来たよ。来ました。あ、田中本当に早いよ。確かにこれ全部揚げたてでしょ、その割になんかささっとささっと。あそこの厨房で猛烈に作ってるからね。すごいよね。レナが何を頼んだか俺はあんま分かってないですけど、お餅 と、牛、玉ねぎ、豚、なんだろう、なんでしょう。あれ紅生姜どうした？あー、ごめんこれ自分の食べるやつだけ頼んだね。俺の紅生姜ありません。あ、違う、これタカに頼んだよ。これ山芋。あ、山芋ね、うまいね。これが人気ナンバーワンらしいよ。何？豚。あ、豚カツ。豚カツソースをかけるかな。ちなみにソースもさ、激辛ソースもあれば普通のソースもあれば万能醤油もある。これ醤油は違うか。これこれ、ワクワク。熱々、それは熱いわね。揚げたてだもんね。油があるけど油濃くない。めっちゃ美味しい。梅酒行きました。続いて人気ナンバー2です。これは牛です。あ、牛カツ。あ、これもソースをつけていただきます。やっぱ牛カツとヒレカツが人気ナンバーワン、ツー。私これの方が好きかもしれない。
これも、うん、今日は何杯飲むことになるのでしょうか。いやでも2杯しか飲みたくないよ。あ、そうなの。多分酔っ払わない方がいい。ベロベロになりますからね、社長さんね。そうそうそう、こう脂っこいものを食べてからちょっとポテトサラダも食べた方がいいよ。このポテトサラダだいぶこってりしてると思うよ。さっぱりだよ、さっぱり。これめっちゃ美味しい。ちなみにレイナの大好物、まあったかいよ。ポテサラ大体どこ行っても食べるもんね。そうだよ、私あのジャーマンポテトだよ。さすがに私はジャーマンポテトだよ。そうだね、ドイツ人だからね、やっぱポテトサラダ好きなのね。タカは何を注文したの？これね、これ欲しかったのが水、オクラ、チンチロ始まった。おお、私もチンチロしようかな。チンチロ知ってるんですか、社長さん？私、あ、知ってるけど、やったことない。タカ、ね、がいつもやってるでしょ。いつもチンチロやってる。で、これはね、なんだっけな、水、オクラ、キムチ、なんとか。オクラとキムチの。うん、私、ネバネバが好きじゃないけど、オクラが好き。そうだ、ね、ネバネバ嫌いだ。オクラは食べれるのか。あ、まさにこれは、何、お酒のおつまみって感じ。これもお酒のおつまみだよ。これもお酒のおつまみだよ。全部そうだ。これもお酒のおつまみだよ。全部お酒のおつまみ。続いて玉ねぎです。この玉ねぎでかくない？玉ねぎなんだそれ。だと思う。だと思うよ。うん、うまっ。ホクホクの甘いのめっちゃ美味しい玉ねぎだ。意外と激辛ソースとも合うかも。食べてみる。これ激辛ソースって書いてあるけど、そんな激辛でもないからね。多い。あ、色が違うね。多かった。色がちょっと濃いね。多かった。おいしい。辛いけど死ぬほど激辛じゃない。そうそうそう、まあ、いい感じの、しびれるほどじゃないから。そう、いい感じの辛さ。あ、これね、うまい。続いては、お餅です。もうこれ餅だもんね、はみ出てるもんね、ここに餅が。すごっ。何もつけないんだね。何が合うの？ソースなんか合わなさそうな感じ。あ、塩振った。すごいね、なんかチーズのように伸びるね。うん、あ、塩あった方がいい。でしょ、でしょ。壊れた、壊れた人形みたいになってるよ。酔っ払ってますよ、この社長。あ、そういえば。飲みっぷりいいね。チンチロ頼みました。あ、来た。ルール分かってるよ。あれ、ルール分かってる。あっちに書いてある。人生初のチンチロです。僕の2月半額ですね。おめでとうございます。やっぱ、レモンサワー。ありがとうございます。ちなみにすごいね、俺さ、いつもチンチロやるとさ、奇数のメカ出てさ、メカ食器しか来ないんだよね。天才です。今偶数で半額になりました。ゾロ目は分かる意味、ゾロ目、揃ってる。44とか55とか66とか。あと無料だからね。それは欲しかったな。人生初のチンチロでは無料になってほしいよね。残念ながら半額でしたね。いや、本当はメガが欲しかった。あ、そうなの。これは何ですか。山芋です。これなんか人気メニューになってるから選びましたけど、私は正直に言うと山芋ファンではありません。メガあんま山芋好きじゃない。はい、ありがとうございます。はい、来ました、レモンサワー。ありがとうございます。ジンジャーエール。はい、じゃあ。もう全然丸くない。おいしい。山芋もネバネバ系だもんね。いや、でもネバネバしてない。全然。ホクホク系もあるからね。なんか思ってた以上に。うん、おいしい。混ざってないかもね。だからサワーとレモンになってるかもしれないよ。
変わらずね。変わらない。社長さんが黙ったなと思ったら注文してます。追加注文してます。なんか静かになったなと思ったらメニューに夢中になってます。やばいね、そういうなんか言い方。え、なんで言い方次第ですから全部は。はい、注文が終わった瞬間にじゃがいもポテトをパクパクと。ちなみにさ、でも静かに食べてるよ。そうそうそう。ちなみにさ、ドイツにもさ、そのチンチロはないと思うけど、あーないな。ゲームでさ、お酒が無料になったりさ、倍になったり半額になったりするやつあるの？いや、今何も思いつかない。ないか、日本に。友達でそういったなんか飲むゲームとかあったりするけど。あ、それ面白いかも。パーティーとかで。そう、日本だとカードゲームとかいろいろあるけど、日本だとさ、山手線ゲームとかあるじゃん。山手線ゲーム飲み会の時に。それは何？山手線ゲーム知らない？あのお題があって、例えば国の名前で、はい、一人ずつ順番に答えていく、リズムに乗って。あ、で、言えなくなったらアウト、うん、で、あの同じやつを繰り返したらアウトとか。ダメ、そう、うん、そういうのがドイツにある。あ、一緒のゲームある。ある。やっぱ世界どこにでもさ、飲み会ゲームはある。飲み会ゲームはある。あるある。だからいいもの見つけた。何を？マヨネーズが必要なお客様、お声掛けくださいって言われてる。串カツにマヨネーズかけたいければもらえるよ、マヨネーズ。レナがあのフライドポテトにマヨネーズをつけたいんですけど、それ以外はあんまりマヨネーズ使わない派だよ。あ、そうなんですか。あれ、家でご飯にマヨネーズかけて食べてませんでした？ね、やっぱりなんか静かないなって思ったら注文してました。どういうこと？何注文したの？ピーマン。あ、ピーマン。よく私たちは注文してるけど、生のピーマンにマヨネーズとソースのあれを。さっきでマヨネーズの話したら思い出したな。あ、そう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 。田中本当にすごいよ。一瞬で注文したら30秒もかかってないよ。で、串も来ました。はい、チーズ、豚しそ、タカの文句を言ってた生姜、紅生姜とレンコンです。レンコンはちなみに人気ナンバー3らしいよ。あ、そうなの。うん、さっぱりしてうまいから。めっちゃ意外。私にはすごい意外な感じ。日本人のはわかるよ、さっぱりしてるじゃん。レンコンはドイツにないよ、一切。まあ、そうなの。まあ、日本で初めて食べたよ。でもさ、言ってみればこれもちょっとネバネバしてるからね、うん、レンコンも。そうだね。これ激辛ソースいった？辛い。熱っ。そりゃそうやな。熱いし辛いし。口から炎が出ております。あ、でも美味しいのがわかる。人気ナンバー3になってるのがわかんないけど、美味しいっちゃ美味しいけど、私は人気ナンバー3に入るのがチーズだよ、絶対に。でしょうね。タカちゃん、はいはい、これあげる。あ、レモンサワー？あげて、私はもう一回チンチロして違うものを注文しようかなと思って。あれ、俺頭がガンガンに痛いんですけど、昨日飲みすぎて。大丈夫、これさっぱりだから。レモンサワーでも俺一番好きだからね、ビールの次に好きだから。あ、そうだよね。じゃあ私めが飲みましょうか。上司からの命令なので部下はお酒を飲みます。アルハラ。アルハラとはこういうことです。やばい。はい、どの目ですか？おめでとうございます。怖いね。私赤くなってる？うん、赤い。それお酒じゃなくて、この部屋めっちゃ暑い。あ、今日ね、この田中めちゃくちゃ暑い。皆さん、私酔っ払ってるわけではなくて、暑いです。さっき店員さんに言ったらね、あの混みすぎて、あの冷房のキャパ超えましたって言ってた。すごい。まあ、今日はムシッとしてるからね。そう。それ何ですか？あ、来たじゃん。ピーマン。ピーマン、冷やしピーマン。マヨネーズと何ソースだろうね。なんかバーベキューソースみたいな。うん、あ、はーい。すごい。すごい。ありがとうございます。レナ初じゃない？メガジョッキの。注文しようと思ったことないよ。これ飲めるか。非常に微妙。非常に不安になってきました。チーズです。レナの一番好きなメニューです。皆さん、あの串カツ田中に来るときにはチーズを注文してください。何もつけずに
すごい伸びるよ。もう十分に美味しいよ、そのままで。グビグビとさっきから言ってます。グビグビを飲まないとなくなりませんよ。マジでかいもんね。レナの顔と比べてみ、横で。顔よりでかいからね。あれ、どうしたんでしょうか、社長さん。あ、急に元気なくなってますけど、どうしたんでしょうか。酔っ払いましたか。通白くなってきました。ちなみに、レモンサワーさ、飲んだらさ、頭が冴えてきた。あ、そうなの。すっきりしてきた。迎え酒っていう、知ってる言葉。知らん。酔っ払って、二日酔いの時こそお酒を体に入れるっていう。あ、向かい酒。カウンタービール。あ、そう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 。これ豚しそ、さっき豚のヒレカツ、豚カツか、うん、超うまかったから。あ、美味しかったね。つけの何も。あ、そっか。あれ、酔っ払ってますか。酔っ払いましたね、絶対に。はい、これお待ちしてます。そういうことね、泣くなよ。豚をしそが巻いてる、うん、これはめっちゃ美味しいよ。もう顔が隠れております。口まで見えやったね。あの、必要に応じてモザイクを。化け物みたいなドイツ人が出てきました、今。もう一回。そうだね、レディみたいな。そうだね、おっさんが出てきた、今ね。これを食べる前に串カツ田中、はい、ベロベロです。酔っ払っております。春次郎で飲んだ結果酔っ払っております。一番いいところは何か分かる？速さ。そうだけど、あの、1本ずつ注文できるのが、焼き鳥とかに行くときによくなんか2本からって言われるでしょ。あ、言われるね。で、それは、まあ、別に2人で行ったら1本ずつ食べればいいけど、うん、これはあの、こう2人で1本をシェアすることによっていろんな種類が食べれるでしょ、うんうん、それが楽しいよね。確かにね。最後は生姜です。生姜に何かつけるものがある？いや、普通のタレつけてもいいし、塩振ってもいいし。でもめっちゃ味ついてるでしょ。うん、辛くないですか？そうだよ、紅生姜は。あれ、やはり俺とは好みが合わないようで。なんで注文するか分かんないよ。めちゃくちゃうまいな、これが。日本の親父は分かると思うけど、でも私の両親が大好きな可能性はあるよ。あ、神社だから。生姜が好きだから。そうだね。私はあんまりピンとこない。まだ食べるらしいです。ノーノーノー、デザートを探してる。ノーノーノーじゃないけど、食べるじゃん。じゃあデザートは食べ物じゃないよ。あ、そうなの。食べ物に入らないよ。デザートは何なんですか。デザートは別腹。何してるんですか。さっきあのカメラが回ってないところでやってたことをやってください。自分のお腹で遊んでました。お腹を今隠してます。自分のお腹、あれ、へこんだね。そうだ、さっきだいぶ出てたんだけど。来ました、バナナと完全にキットカット。バナナにはおデブソースがついてきました。すごいじゃん。これが一番美味しいかもしれない。最後はキットカットです。すごいね、本当にさ、キットカット。キットカットのあの一つをさ、揚げただけっていう。ん？キットカットを温かくすると、すっごい柔らかくなるよ。あ、そうなの。じゃあ最後は。メガジョッキ飲み切りましたね。すごいや。ごちそうさまでした。ちなみに会計が分かりました。見ないでください。会計このお値段です。朝からどうする？ドンピシャで当たることはないじゃん。プラスマイナス500円で当たったらおごります。ここの会計。6335円です。あれ、当たってるよ。なんで？ドンピシャで当たったよ。え、なんで？めっちゃ映ってるよ。はい、ズルしましたので、レナさんのおごりです。ということで、いろいろ食べましたよ。私たちはこれ11本も食べた。11本が多いか少ないか分かんないけど、皆様大体何本ぐらい食べますかね。もっと食べるんじゃない？2人で行ったらね、20本。20本は無理か。20本はいかないんじゃない。あとサイドメニューどれだけ食べるかと、お酒どれだけ飲むかもあるしね。そうだね。皆さんの一番好きなメニューは何か教えてください。レナは何が一番うまかった今日？チーズです。あ、チーズですか。チーズはいつも勝ちます。これはあの最初に食べた
めっちゃうまかった。驚いたね。いつも食べなかったけど。しそ巻きのあれも美味しかったよ。かったね、また次に来るときに注文しようね。ということで、この動画はここで終わりにします。楽しかったなら、ぜひいいねボタンを押してください。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でも会いましょう。バイバーイ。